皆さん、こんにちは。こんにちは。こんばんは。はい。ネモです。ジュンです。はい。はい。今日もまたですね、はい、ゆるゆるトークということで。トーク、動画になります。トークをしたいと思います。はい。はい、最近はね、なんか韓国も雨が今ひどくて、はい、中部地方では洪水とかもね、起こってるんですけれども。そうですね。ちょっと梅雨でね、雨が続いてるので、うん、今日もね、はい、トークをしたいと思います。はい。はい。では今日はですね、はい、何について喋るかと言いますと、はい、ですかね、皆さん。ですね、ちょうど今日で、ね、はい、YouTube を始めて半年が経ちました。おー、半年、はい、走ってまいりました。そうですね。ね。で前回YouTube の生ライブの方で、はい、テーマを決めてたと思うんですけれども、うん、まあ、YouTube に関することなんですが、はい、それちょっと言えなかったので、そうですね、結構今回チャットでね、忙しかったんでね。で、はい、今回はその YouTube を始めてみてですね、はい、半年間私たちのね、感想だとか、はい、そういった YouTube のね、内容などとか、うん、ちょっと皆さんの方にお伝えしていけたらと思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。初めに YouTube を始めてみて半年なんですけれども、はい、まあ、実際というか、うん、2月に始めたんですけれども、うん、2月に始めた頃のどうだったのかっていうのをお話していきたいと思います、うん、そうですね、まあ、あの頃ね、まだ1月の終わりにちょっとコロナが中国で発生して、そうですね、でまだそれほど影響はなかったので、はい、僕らも普通にマートでね働いてたんですけど、まあ、マートがね、ミョンドンたくさんマートが増えてて、はい、まあ、売り上げもね、結構厳しかったりしたんですね。そうですね。うん、それで、まあ、まあ、ハモリマートもっとね、紹介したいなっていう思いもあって、はい、まあ、YouTube やってね、まあ、マートを紹介して、たくさん来てくれたらいいなっていうね、思いもあって、はい、で、まあ、僕らも、まあ、新しいことに挑戦しようっていう思いもあるので ね、始めたんですけども、はい、まあ、その時はだから、ハモリマートのね、サービスの内容をね、紹介して、ね、紹介の動画ですよね、うん、で僕らもね、最初株出ししようかどうしようか悩んだんですね。そうですね、株出ししてなかったですからね。そうです、最初はマスクしてね、やってたんですけど、うんうん、まあ、マスクして帽子して眼鏡してね、うん、まあ、ステルスっていうのかな、そうですね、見えないようにしてね、うんうん、まあ、やろうかなって思ってたぐらい、うん、まあ、恥ずかしかったんですよ。そう、株出しが、顔出しはちょっとしないでいきましょうか、ネモさんなんてね。そうそう、まあね、年も年だったんで、うん、どうしようかなと思ったんですけど、うん、まあ、いろんな YouTube さん見てて、こんな人も顔出して頑張ってるんだなみたいな、ね、そうですね、あったんで、まあ、いろいろ勇気をもらって、はい、まあ、途中からですけど、マスク外してね、顔出しをしたっていう感じですね。そうですね、うん、まあ、それだけ自信もなかったしね、なかったですね恥ずかしかったんで、うん、はい、ということで、まあ、マートの紹介を始めながらやってる時に、まあ、コロナが始まってきて、でミョンドンに人がね減ってきてしまって、そうなんですよ、あらら、これはまずいねということで、まあ、日本の方も来れなくなっちゃいましたよってこともあったんで、まあ、皆さんにね、まあ、ミョンドンの様子をお伝えしようということで、まあ、歩きながら動画を撮り始めてね、今に至っているんですけれども、それが確か3月1日だったんですね、最初の、うん、コロナの動画は、まあ、当時ね、まあ、コロナっていう言葉を使っちゃいけないとかね、YouTube のいろいろね、規則があったんですけど、うんうん、でまあ、コロナって言葉を使わないようにね、はい、まあ、気をつけていたんですが、うん、まあ、規制が変わったので、まあ、使えるんですけども、まあ、それで、まあ、どんどんね、人がいない状況とか、うんうん、お店が厳しい状況とかね、うんうん、伝えていく形で、うんうん、まあ、今の状態になってるんですが、はい、はい、そんな感じで始めたって感じですね。そうですね、もう最初の頃なんか動画上げて、うん、まあ10回20回ぐらいでしたって見られてたの。そうだね全然見られなかったそうそう、で僕らもすごいね、もうこんにちはとか言ってね、すごい肩に力が入って、うん、会いすぎてましたやってましたね、うん、なんかわーとか言ってねやってましたけど、まあちょっと半年経つとね、まあちょっと、まあ、変わってはいないんですけど、ちょっと落ち着いてもできるようにね、なりましたね、はい、思ってますね、はいはい、あと僕らが、うん、まあ、編集に使ってるソフトなんですけれども、うん、ルマフュージョンというソフトを使ってます、そうですね、はい、iPad でやってます、はい、まあ、僕らも家庭もあってなかなかお金もね、そう自由にこう使えるお金もなくて、そうですね、うん、まあ、いい MacBook とかね、うん、
っと買ってやってみたいんですけど、まあ iPad で安くできるソフトがあったので、フュージョンを使って、でカメラもね、いいカメラはまだ買えてなくて、まあ、iPhone で撮ってるんですけど、そうですね、当時 iPhone で撮ってね、あのマイクもなかったので、うん、もう風の強い時のことなんかね、風の強いボーボー音が入ってね、最初の頃の動画そうだと思うんですけど、うんうんうん、まあ、そんな感じで iPhone 片手に、ね、iPad で編集をしてるって感じで撮りました。でよく質問されるのが、僕らの動画はあの画面も、ま、前も見えるし僕らも映ってるってことで、カメラ2台で撮ってるんですかとかね、質問もあったんですけど、うん、あの iPhone の中にソフトがあって、そうですね、で、ダブルテイクだったかな、そうです、ダブルテイクの、はい、前と後ろ両方一緒に撮れるソフトがあるので、はいはい、まあ、そのアプリを使いながらやっております。はい、はい、まあ、その中でその編集ソフトだったり撮影だったりとか、うん、僕ら最初やり始めた頃ってもうど素人でね、ど素人でどうやって覚えたかっていうね、うん、部分があると思うんですけど、うん、もう YouTube とかそれね、インターネットで検索して、うん、全部調べてどのようにやったらいいのかっていうのを、うん、全部自分でね調べて、うん、そうですね、実際やっていって覚えてきました、うん、まだまだね、まだ奥は深いんで、深いですね、まだできることはちょっとまだ限られてるんですけれども、はい、まあ、それで試行錯誤しながら、まあ、動画を作ってるって感じで、はい、だから本当に1週間ぐらいかかる時もありましたし、ありました、ね、当時だから働きながらやってたから特に時間かかったよね、かかりましたね、夕食だったりとかして、そうで、まあ、とか休みになってからはちょっと集中しては作ってはいるんですけども、まあ、それでもまだね慣れてないんで、2日かかったり、はい、することもあって、はい、もう少しねクオリティを上げれたらと思うんですが、まあ、ど素人が作ってるね、まあ、普通のおっちゃんが作ってる、まあ、気楽な動画ということでね、見ていただけたらなとは思うんですが、スマホで撮られたりです、いえいえ全然全然です、はい、ということですね、はい、はい、まあ、半年経って YouTube 始めて、うんうん、どうですか。そうですね、半年経って、もう早かったね、早かったです、だからもう撮影行って、で1週間に2回かそうそうぐらい撮影に行って、で、まあ、あとは編集したりしてるんですけど、はい、まあ、そういうこともあるので、時間も早いと思うんですが、はい、まあ、そういう早かったと半年ということと、あとやってみてね、コメントを通して、皆さんとね、まあ、お知り合いになれたということが、そうですごく、まあ、嬉しく思っております。はい。はい、だから日本全国、まあ、海外の方もね、少しいるんですけど、はい、楽しくね、見ていただいてくださって、はい、本当に多くの方とね、まあ、こういう場を通して、そうですね、つながれたというかね、それがすごく大きいよね。うん、新しい発見というか、うん、なんかやっててよかったなって思います。そうですね。うん、僕らの頃ね、生活圏内でしか人とはね、あまり出会わなかったんですけど、こういう YouTube 通して、まあ、世界の方、まあ、日本全国の方とね、そうやってコメント通してお知り合いになれて、まあ、それがすごい世界が広がったっていう意味では、うん、ね、すごいなっていうか、いろんな人たちからコメントいただきますからね、うん、本当にね、うん、面白い方もいっぱいいますしね。そうですね、本当にね、うん、ネモさんの親父ギャグより面白いギャグの人いっぱいいましたコメントで、うん、ですね、うん、皆さん最高ですね、うん、はい、ありがとうございます、ということですね、はい、YouTube をやってみて良、うん、かったこと、良、まあ、かったことは今言った多くの方にね、まあ、データっていうことですね、まあ、それとまあ少しずつ、まあ、いろんな編集してみたりとか、うんうん、で、まあ、自分たちのスキルが少しずつですけどこう上がってきて、あ、それはすごい実感しますね、うん、こうやってねこれできたら面白いなっていうか、まあ、出来上がるとまあ楽しいっていうかね、うん、なんかテレビ局みたいな感じもしたし、はい、だけど、まあ、失敗も多いし、はい、ですね、うん、まだまだ分かってないことも多いんですけど、うん、まあ、ただ編集に関して言うと、うん、まあ、編集でこうだいぶこう覚えてきたりとかしたらまた新しい発見っていうのがいっぱいあって、うん、例えば音声ここをね、うん、もうちょっと綺麗に聞こえるようにしたりとか、うん、はい、それとかどういう風に見せたら視聴者さんに伝わりやすいのかとかね、うん、まあ、考えていくとキリがないので、キリないね、どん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 こうなんか、なんていうんですか、レベルアップするためにまた上が見えるっていうか、どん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 、
まあ、本当に今 YouTube にもね、あの芸能人の方もいっぱい来られてて、うん、もう出る方ももちろんプロ、名前も知れてるし、編集する人もプロ、そうなんです、カメラマンもプロでね、プロプロプロじゃないですか、プロプロじゃないですか、僕ら iPhone プロ、どじゃないですか、え、どしょうとどどどじゃないですか、ね、まあそういう、まあ、勝負はできないんですけど、まあ、本当に僕らなりにね、まあそのまあ、プロは もちろん見やすいし、そうなんです、楽しいし、ですけど、うん、まあ、本当になんていうの、親近感のあるその辺のおちゃんたちがね、まあ、本当に頑張って作ってるんだなっていうような感覚でね、はい、見てもらえたらなとは思います。そうですね、はい、こんな感じですね、はいはい、まあ、今後の展望なんですけど、はい、まあ、今ね週2回、まあ、純さんと時間作ってね、会ってやってるんですけど、まあ、なかなかそれぞれもね、それぞれ生活があるんで、なかなか合わないとこもあるし、うん、まあ、今後ね、まあ、どういった仕事に就くかも分からないし、まあ、マートが始まるまでですけどね、そうですね、分からないので、まあ、時間が合わなくなった場合はね、まあ、ちょっとどうかな、どうなのかな。週4回がね、うん、今頑張って動画上げてますけれども、うん、週3回になることもあるかもしれない、減るかもしれませんが、うん、まあ、ちょっとそれはね、今ちょっと生活の状況でわからないんですけども、はい、なるべくまあ上げていきたいなと思ってるんですけど、はい、うん、なかなかね、YouTube で生活するのは大変なので、生活をしながらやっていかなきゃいけないので、そうですね、はい、まあ、早くね、コロナがね、終わって、ハモニマートが早く復活すれば一番いいんですけど、そうですね、もしね、コロナが終わって、マートが復活すれば、うん、皆さんもね、来れるようになると思いますし、うん、僕らも働きながら、その時はまた YouTube のね、この今のパターンを持ちつつも、まあ、その紹介とかも、紹介、いろんな商品の紹介とかもね、してみたいと思うんですけども、はい、まあ、ちょっと先が見えないので、まあ、どうなるかわからない状態なんですけれども、はい、まあ、とりあえずは今のね、スタイルでやっていきたいと思います。はいはいはい、目指せ、うん、1万人ということで。そうですね、目指せ1万人ですね。はい、まずは。まずはステップバイステップ、ステップバイステップで階段は一歩ずつから、そうですね、一気にね、うん、高いところまで行けないですからね。そうなんですよ、やっぱり山登りと一緒で、うんうんうん、一歩一歩ですね、はい、一歩一歩、まあ、一つずつ上にね、うん、上がっていけたらと思いますので、うん、まあ、これからもね、応援の方もね、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、本当一番はなんか皆さんとお知り合いできたのがこの、うん、動画を通してね、そうですね、それが一番僕らにとっては宝物になってるっていうのはありますね、うんうん、だからまあマート再開して皆さん来られて、まあ、実際お会いできるのもね、楽しみにしておりましたし、そうですね、そしたら本当にまあ人の輪が広がるというか、はい、うん、多くの方とね、はい、まあ、つながれるというか、そういう喜びもね、はい、ありますね。あとね、はい、来れるようになりましたらオフ会なども考えておりますので、うん、そうですね、そしたら僕らがどんだけ酒弱いか分かりますね。そうですよ、一杯で真っ赤になりますからね、はい、はい、真っ赤っかですから、はい、まあでも大丈夫ですよ、飲めますから、はい、はい、カラオケうまいですね、カラオケ13ジュンさんうまいですよ、オレンジ、オレンジなんだっけ、いやとか歌わせたらね、いやすごい、私はもう3曲経ったら声枯れちゃうんでね、いやいやいや、はい、よく踊ってらっしゃる。いやいや、踊らない。ということで、まあ、YouTube を始めてみてね、はい、いろいろ思うこととかを、はい、喋らせてもらいましたけども、はい、何かありますか、自分の他にまだ相手のこととか。そうですね、うん、まあ、うん、一番はね、やっぱり皆さんに、うん、こう韓国の、うん、まあ、情報などをね、うん、分かりやすく、まあ、安全に旅行ができたりとか、うん、韓国好きな人にとって、ね、いい情報とかをね、うん、お伝えできたらと思っておりますので、そうですね、うん、僕らもまだまだね、本当に気の利かないところもあるんで、そうですね、ゆこぶさんがね、コメントの皆さんがね、報告が見たいんだよっていうところもね、ちょっといけなかったりとか、そうなんですよ、まあ、これを教えてほしいって言ってもなかなかできなかったりとか、はい、その辺はちょっと申し訳なく思ってるんですけども、うん、はい、この前ライブ前とかもね、うん、子供さんが写真じゃないかな、絵描いてくれて、うん、ね、文字とか、はい、すごい嬉しかった、嬉しかったね、本当にありがとうございますね、はい、まあ、ご家族でね、見てらっしゃる方もいるっていうことなので、そうですね、本当にね、嬉しいなと思います、はい、
これからも、ね、うん、皆さんの期待に応えるように頑張っていきたいと思います。そうですね、はい、ではこれからもよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、ということで今回もね、トークでお送りいたしましたが、はい、はい、皆さん今日本はね暑いですので、はい、熱中症等ね気をつけてお過ごしくださいませ。はい、はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。さよなら。